こんにちは、スイレンのウクレレ大賞ロマンです。はい、今回は初心者の人に大変優しい CFG だけ、あ、そうね、 CFG だけで歌える曲になりますね。菩提樹、シューベルトの曲なんですけれどもね、まあ、シューベルトの曲はすごい凝った歌とかも多いんですけれども、これはそんなに割と素直な曲ですね。近藤作風様訳詞で、近藤作風様はもうすごく原始、元々の詩に忠実にこう訳されている方で、でこの方は大正というよりは明治の終わり頃ですかね、そのぐらいの方、明治の方ですけれどもね、はい、なんかすごく素敵な曲をね、まあ、ドイツとかあっちの方の曲を得意としてやってらっしゃった方ですね。あ、シューベルト様オーストリアですかね、ドイツとかオーストリアとか、そっちのドイツ語圏の歌をやってくれて、助かりますな。というわけで歌いますね。まあ菩提樹です。いい歌ですね。 C、G と F しかないですからね。はい、泉に沿いて茂る菩提樹、下い雪では生まし夢見つ、幹には掘り犬ゆかし言葉、嬉し悲しいに遠いしその影、遠いしその影、今日もよぎりぬ暗きさ夜中、まなことずれば枝はそよぎいて語るごとし、恋を愛しともここに幸あり、ここに幸あり。3番までありますけれども、2番で置いておきます。はい、そんな感じで適当にやってるんですよ。泉に沿いてでもいいですけど、泉に沿いてでもいいですし、だからもう気分でやった方がいいですっていうか、やってくださいそうなんです。なんかその時の気分でもうこうしたいなって自由にやってもらったらいいかなと思います。本当に簡単でしょ。 C、G、F でやればいいですのでね。そうですね、その次は同じ近藤作風様でウェルナーの野バラをやろうと思うんですけれども、それもそんなにたくさんのコードもなく、簡単にできるのかなと思って、でもしかもこういう懐かしい感じを簡単に出せるような曲になってますので、はい。そうで、今日の羽織の紹介は、今日よく見ると鶴ですね。はい、千羽鶴の感じで、あんまり意味はないんです。あんまり今日の関連性はたぐりないんですけど、はい。はい、じゃあもう一回CGF で C から始まります。泉に沿いて茂る菩提樹、下い雪では生まし夢見つ、幹には掘り犬ゆ
げ、これ歌いに行く人は変えるとすると、泉に沿いて茂る菩提樹、下い雪では馬し夢見つ、幹には掘りぬゆかし言葉、とすると F と C と B フラットで、この3つでいいですね。で G の場合は泉に沿いて茂る菩提樹、木には掘りぬ美しい言葉、そうですね。 G と D と C、これは簡単です。はい、やっぱり女性と男性とも違ったりするので、はい、で女性でも高い声の人と低い声の人がいると思うので、その場その場で合わせて変えて、だんだん変えていけるようになったらいいと思いますね。セットで CGCGF ですね。 F だとすると FCB フラット、 G だとすると GDC ですね。こういう感じで覚えると、ちょっと歌いづらいとなったらピピュッと変えていられているので、一覧表を作りましたらアップしますので、ぜひご覧ください。はい、ブログに歌詞とコードが載ってますので、はい、ぜひご覧になって、菩提樹をなんかちょっとこうチャカチャカ歌ってしまいましたけど、しっとり歌っていただければと思います。ではまた次まで、さよなら。